引きこもった。ボス、ちょっと待つにゃ。リニア、逃课什么的。なんか本気で怒ってるの。怖いの。引きこもる。その行為は俺にとって非常に重い意味を持つ。ノルンがもし同じ地獄を味わっているというのなら、俺はそこから救い出してやりたい。俺のことが嫌いで、アイシャのことが嫌いで、そして今の状況が全部気に食わないと思っていても、俺の妹だ。家人。失礼します。哦，很有气场，鲁迪。兄貴というものは谁敢霸凌弟我妹妹？を守らないといけないのだ。見捨ててはいけないのだ。很帅。ルーデンスさん、今は授業中で。少々お時間を頂戴します。いいですね。しかし皆さんご存知かと思いますが、この教室の女子生徒1名が不登校になりました。彼女は但是我觉得可能不是大家有人霸凌诺まだ人，妹から事情は聞いていません情况还是跟鲁迪当不时登校にな不太一样。る理由というのはそれほど多くはありません。そしてそれを作った人がこの中にいると僕はそう思っています。ドイツだ。ドイツがひどいことをした。お前か。お前か。让我想到 B Stars。できれば名乗り出てください。決して怒ったりはしません。ただ妹が傷ついたことを理解し謝罪をしてほしい现のです。在他已经有能力名乗。り出た瞬間にバラバラにしてやる。当事者かそうでないかなんて関係ない。見て見ぬふりをしていたなら同罪だ。絶対に許さない。すみません。どうぞ。この間、诺伦是自己抗拒ちょっ吧と？話してて。ついひどいことを言ってしまったと。違います。その大家谁敢惹鲁迪的妹妹啊？でもノルンちゃんは普通の子で、だからお兄さんとは違う哦，他是不是ねって言ったらすっごく怒って。怒った。俺と違うと言われてノルンが。どういうことだ。何か思い出しましたか、先生。因为自己先日ノルンさんに一つの宿題を出したのですが、他的成绩不太好，裸に向いて職員但是还有一个很厉室に立たせた害的哥哥，まさか这让他在学校里就有一少种々出来が无形的压力。悪かったので、お兄さんを見習ってもう少し勉強しなさいと。そしたら泣きそうな顔になって頑張りますと。そういえば俺も僕も。私も。天，这让我想到我和我弟了。俺のせいだった。さぞ嫌だっただろう。今まで散々アイシャと比較されてきたのに、今度は大嫌いなアニットだ。クソ。話は聞いたよ。ルディは悪くないよ。シルフィー、ありがとう。そうにゃ、ボスは悪くないにゃ。そうなの、気にする必要ないの。二人もノルンのことを教えてくれてありがとう。さっきは付き合わせて悪かったな。なんか至少这是可以解バカ决的みたいだ。ったろ。妹のために動くのはバカじゃないぞ。あっちにも妹がいるからボスの気持ちはわかるにゃ。でもちょっと意外だったの。見直したの。にゃあボス、これからどうするんだ？放っとくのかにゃ？どうもこうもないでしょう。俺のせいで引きこもったのですから。引きこもった。そう、引きこもったのだ。無理やりにでも授業を受けさせるの。そうにゃ。部屋から出てこないとアホになるの。そうにゃそうにゃ。リニアみたいなアホになるの。プルセナの言う通りにゃ。にゃ。どういう意味や？但鲁迪应该知道。誰も好き
好んで部屋から出てこ这ないわ样是不行けじゃないですよ。的。出てこないのは出てこないなりの理由があるからです。無理に外に連れ出しても何の解決にもなりません。けどかといってこのまま引きこもらせたままなんて絶対にダメだ。きっと確実に後悔する。ルディ。跟自己妹妹谈谈心吧，就是应该会好一些。俺が何とかしないと。俺が何をするって。ルディ、妹さんのこと私たちも協力させてほしいの。ボスにはいつもお世話になってるからね。寻求帮助。ありがとうございます。でもどうしたら。いい案があるにゃ。あっちらに任せるにゃ。え、なになに、どうしたの？食堂でアリエル様が演説するんだって。诺伦不抗拒艾丽尔，でも艾丽尔なんで急に可以是一个很好ほら的早く、もう始まっちゃうわ。帮助。ルディ、状況。問題なし。みんな食堂に行ってる。アリエルの演説で女子寮の生徒の気を引いてもらう。その間に俺が侵入しノルンに会うという作戦だ。アリエル様に感謝しないとな。リニアとプレセナは準備できてるよ。ごめんね、力になれなくて。さっき僕もノルンちゃんの部屋に行ってみたんだけど、話を聞いてもらえなくて。シルフィは何も悪くないさ。大丈夫。ノルンは俺が何とかしてみせる。ご苦労様です。ようこそにゃ。まあ気をつけてよね。ごめんなさいなの。ノルン、俺はお前に何かできるだろうか。着いたにゃ。そこの突き当たりが妹さんの部屋にゃ。大家都好靠谱啊！ノルンいるか。俺だ、ルーデウスだ。ノルン。来んな。啊！天呐！自己曾经就是这么拒绝自己的家人的。所以他知道诺伦绝对会说别进来，但是他也要。ノルン。俺が引きこもった時、兄貴が俺の部屋に来た。あの時、兄貴は俺に向かい、あれこれと正論をぶつけた。お前よりもっと辛い目に遭っている人もいる。今は辛いかもしれないが、逃げればずっと逃げ続けることになる。それはもっと辛い。しばらく学校に行かなくてもいいから、とりあえず俺と一緒に飯でも食いに行こう。そんな感じのこと。俺はそれに心の中で唾を吐いた。何も言い返すことなく徹底的に無視した。こんな奴に俺の気持ちはわからないと、そう決めつけて。就这样推开了自己的家人。これがあの時の兄貴の気持ちか。
尝试理解了前世家人的心情。兄貴が俺に接触してくることはなかった。兄貴が何を考えたかはわからない。だけど多分ここで引いたら俺も戻ってこられないだろう。ノルンも引きこもったままになってしまう。手伝ってはダメだ。けど兄貴。いつからだろう。この人を恐ろしいと思うようになったのは、初めて会った時、この人はお父さんを殴っていた。それまでずっと私を守ってくれていたお父さんを、誰よりも私を大切にしてくれていたお父さんを。もうやめて！こんな人が家族だなんて認められるはずなかった。私はこの人を嫌いになった。ついこの間、久しぶりに会った時は酔っ払って女の人と一緒にいた。今もきっとお父さんは必死にお母さんを探しているはずなのに、それなのにこの人はとても幸せそうだった。とにかく怒られないようにしなきゃ。ここに私を大切にしてくれる人はいないんだ。外に追い出されるのが怖い。ここはとても寒いから。私、寮で暮らしてみたい。寮暮らしか。ダメだよ。お父さんはお兄ちゃんと一緒に暮らせって言ってたもん。分かった。じゃあノルンは寮で暮らすといい。なんで怒らないの？わがまま言うなって怒鳴るんじゃないの？この人は私に興味がないのかもしれない。他不断的在误会陆迪。きっと私が邪魔なんだ。そう考えるとなぜか少し悲しくなった。ノルン・グレイラットです。よろしくお願いします。グレイラット？もしかしてひょっとしてルーデウス・グレイラットさんのご家族ですか？はい、あのルーデウスさんの。学園最強の。すっげえ！妹ってことは魔術とかお兄さんに習ってるのか？何それ。じゃああなたも魔術の天才なの？お兄さんすごいよね。とっても強いし。いいなあ、俺もあんな兄ちゃんが欲しいぜ。ノルンです。ルーデウス先輩の妹さんですよね。只是诺伦，她不是谁的妹妹。はい、ノルン・グレイ。実は私たち前にルーデウスさんに魔術を教えてもらったことがあって、そのお礼を伝えてほしいんです。すみません。編入してすぐですからね。大丈夫です。きっとお兄さんのようになれますよ。なりたくない。ねえ。はい。君のお兄さんってさ。わからない。アリエル様とお兄さんの関係が気になるのかい？安心したまえ。君のお兄さんはああ見え。知りたくない。まったくお前たちのせいで濡れ衣を着せられるところだった。ああ、ルーデウスさんだ。俺話したことあるんだぜ。いいな。どうしてみんなこんな人のことを。
这是他的生理反应，この人のことがわか就是らない。对于这种情绪下。心配だから。勘弁してやってくれよ。私あの人嫌い。ルディもな、辛かったんだよ。父によく言われた言葉だ。当時幼かった私には理解できなかった。けど今なら少しわかる気がする。もしかしたらあの人は私が思ってるような人ではないのかもしれない。じゃあ私はどうすればいいんだろう。あの人は私にどうしてほしいんだろう。父はどうやって仲直りしたんだろう。わからない。ここには助けてくれる人は誰もいない。わからない。哦，どうした？お父さんのとこに帰りたい。そんなにルーデウスが嫌か？お前の兄はお前が思っているような人間ではない。強く賢く、そして尊敬すべき戦士だ。わからないよ。お前にも分かる時が来る。次に会った時は逃げずに奴と向き合え。お前たちは家族なのだから那一摸韩寒的头，我就想到那一集，お前の父は逃げなかったぞ。孩子和战士。兄さん。ごめんな。お前こっちに来てから辛いだろ。せっかく新しい環境なのに俺のせいでこんなことになって、なんて言えばいいか。俺さ、お前のことよくわかんなくてさ、こんなことになってもどうすればいいのかわからないんだ。解开这道隔阂。哦，看清他到底是什么样的人。俺いるから、いなくならないから、ことちゃんと見てるから。だからここにいていいか。兄はきっと絶対に私を殴らない。きっと父のことももう絶対に殴らない。父は逃げなかった。兄も逃げなかった。なら私は他也不会逃避。おはようございます。ああ、おはようノル。シルフィーさんます。おはようございます。うん、おはよう、ノルンちゃん。ノルンちゃん、なんだかあの夜から少し明るくなったみたい。結局俺は何もできなかった。あの後ノルンは何も話してはくれなかったし、何が不満で何がわだかまっていたか、その本心は分からずじまいだったけど、きっともう大丈夫だな。おそらく自分で自分の気持ちに整理をつけたのだろう。すごい子だ。彼女は生前の俺にできなかったことをやったのだ。俺もあの時ノルンのようにできていれば。ルディ？あ、どうしたの？ちょっとね。過去は変わらない。こじれてしまった家族との仲は要戻らない。向前看了，他还有这段关系的。何もかもが闇の中だ。ただ長い間奥歯に挟まっていたものが取れたような気がした。
ルディももう大丈夫そうだね。さあ僕たちも行こう。アリエル様に今回のお礼と報告をしないと。ああ、リニアとプルセナにもな。もし七星が元の世界に帰る時が来たら、その時は兄貴に一つ伝言哦を，他还有頼もう。想着，あの時はごめんなさい。そしてありがとうと。哦。即使都已经到了第2季10几集后半了，但是鲁迪他的这个前世还是在不断的影响着他。鲁迪也是第一次当哥哥，他在这个世界里面做哥哥的此时此刻，他理解了之前在日本的时候他哥哥的那种心情。鲁迪的过去还是会影响着他的这些决策，甚至影响着他如何建立和这个世界里的人的关系。看到他通过还跟诺伦的这段关系，理解了前世他哥哥的心情，真的特别的感动。他自己真正站在诺伦门外的时候，他才切身的体会到当时他的家人站在他的门口时是什么样的一个心情。因为他知道自己会说别过来，别进来，别靠近我，我不需要你们的帮助，所以他才会毅然决然的站在诺伦的床前，坚决就是不走，坚决要跟诺伦说话。因为他知道这个时候诺伦也一定是像当初的他一样是个提防的心理状态，不知道他到底应该如何去缓和他跟诺伦的关系。即使他很苦恼，没有一个解决的方案，但是他还是要先站在这里，知道如果这个时候不做点什么，他一定会后悔。鲁迪推开门的那一幕，瞬间看到的是曾经在家里蹲的自己，就是一味的陷在了自己的这个世界里面。但是在这个异世界里，他有了第2次机会，他终于能跳脱出那个封闭的世界，从而好像是也能审视到自己和自己曾经的亲人的这段关系。他知道自己对于大哥说的那些大道理都是嗤之以鼻的，所以他更加的无措。这个时候他该跟诺伦说什么？因为可能诺伦也会听不进去他讲的任何道理。我也很喜欢他在诺伦的这个窗边看到了一个羽毛，然后这个羽毛又飘到了曾经他跟他大哥家里的那串窗户，好像有一种穿越时空的对话吧。和他大哥曾经的那段故事已经是过去，他好像是在窗外能看到里面已经是窗外的这么一个人了，已经位置对调成了室中人。他现在是在窗户的里面，要解决事情的是他，变成他了。然后就是以诺伦的视角又重新的回顾了他跟他哥哥的关系，在他眼中是什么样的。从一开始他跟保罗就是相依为命，他一直都明白保罗曾经带着他奔波的那个辛苦。不仅如此，就是鲁迪这种暴力的形象可能也在他的心中扎根了，所以他就会也怕鲁迪也对他大打出手，或者把他赶出家门。他看着鲁迪就是一副很幸福的生活的模样，但是他还不知道的是，鲁迪为了寻找家人也付出过，本身就是有这么一个很讨厌的哥哥，结果到了学校里面还到处就是类似于做比较，而且诺伦好像都失去了自己的姓名一样，只是鲁迪的妹妹。再加上这本身就是一个非常陌生的环境，诺伦之前都是一直跟保罗待在一起的，虽然这个学校留下了至今，但又却显得格外的孤苦伶仃。他的这个情况跟鲁迪前世完全是不一样的，他并不是遭到了霸凌，他有一位这么强大的全校最强的哥哥在学校里，但是他却还是受到了伤害。就是在学校里，尤其还是寄宿学校，就是跟所有同学老师都是抬头不见低头见的这种情况，每个人都是拉着你跟你的哥哥做比较，真的很窒息，就会觉得你为什么做不到像你哥哥那么优秀等等。我跟我弟弟差不多，相差了都有9岁，然后我以前在的学校也是寄宿学校，然后我弟长大了也是去了同一所学校，所以导致于那个学校里面很多老师都知道我，很多老师对于我弟弟最开始的印象也都是谁谁谁的弟弟。我对于这方面其实一直也很敏感吧，就是我一直从小就是跟我弟弟也是说，不用去管我在学校里到底是个什么情况，做好他自己的就好了。当然我觉得就是这也是亲情羁绊的一种吧，虽然亲情给了一个非常强大的支撑，但是也正是因为这样的羁绊，可能也会带来一些烦恼吧，是摆脱不掉的一种血缘的关系。就算道理都讲得很好，但是可能也无法真正的能完全的摆脱掉，仿佛好像一直活在哥哥姐姐的这种影子下。诺伦跟鲁迪他的这个床边一直是隔着一层纱一样，也像是他们现在的关系，他们一直都是有一层这样的隔阂，彼此都看不清对方的脸。
当然，诺伦也是一味的坚定自己的这个想法，就是他对鲁迪的看法。就算保罗或者是瑞杰路德跟他说，他也不太相信。就像鲁迪说的，诺伦他真的是靠自己理清了这个思绪。听到瑞杰路德就是温柔的声音，我真的就更绷不住了。然后瑞杰路德也说保罗没有逃避，这也让诺伦在掀开帘子的时候看到了低头认错的他的父亲。以他的这个道歉或者说是赔礼，根本也没有什么实质性的这个安慰或者大道理，因为鲁迪知道这些没有用。他看到一直坚守在他床边的他的哥哥，看到这个不知所措但是依旧陪在这里的他的哥哥，他这个时候明白，就是他也要像自己的父亲和哥哥一样，不去逃避。我感觉也更像是诺伦完成了一个自己和自己的和解吧。实际上鲁迪，不管是鲁迪还是前世鲁迪的哥哥，他们本身是没有做错什么的，就是在对于自己的兄弟姐妹上面。但是呢，诺伦呢，就像曾经的鲁迪一样，他就是厌恶着这一切，他没法和这一切和解，他没法承认和接受自己有个这么优秀的哥哥。这真的只能靠诺伦自己想清楚，自己跨越这道鸿沟。而鲁迪他所需要做的，其实也像他上一世的哥哥一样，就是陪在他的身边，然后告诉诺伦我不会离开你的。其实诺伦这个时候就已经和解了，他知道这个时候鲁迪是不会再打他或者保罗。真的是文戏情绪都非常非常细腻的一集。很有意思的是，他这一季也是17话，真的是不禁让人想到就是上一季的17集，只是靠一些对话，这种亲情的流露就非常的让人动容。听到诺伦终于喊出尼桑，还有就是鲁迪叫出自己的哥哥，真的是一种无法言表的感动。真的很喜欢诺伦的角色塑造，在讲这个鲁迪他的这个充满荆棘的这段人生旅途中，这些荆棘如何就是也同样影响到了鲁迪身边的这些人，不管是鲁迪身边的亲人还是朋友，多少有受鲁迪的影响。而鲁迪他又受着过去自己的这个影响，曾经前世的鲁迪他可能就是一个人一条路走到黑的，但是在这一世他的这个人生故事中是掺杂了非常多其他人的身影的。真的也很期待就是之后诺伦的故事还有他们兄妹的关系将会如何发展。那这一集什么时候结束啊？我们下次再见，拜拜。